中央アジア北部の国カザフスタン。近未来をイメージさせる首都アスタナで2017年7月世界最強を決める戦いが行われた。第6回全世界ウェイト制空手道選手権大会。世界94の国と地域から選抜された193名が体重別で競い合う4年に一度のウェイト制世界一決定戦。今大会も激戦が繰り広げられた。一戦一戦大事に戦って世界チャンピオンという夢を実現してください。男子軽重量級は32名によるトーナメント。この階級はおおむね順当。優勝候補と言われていた選手がベスト4に勝ち上がってきた。その一人がナザール・ナシロフ。スピード、パワー、テクニックを持ち合わせたロシアの強豪。全ロシア大会では決勝で一本勝ちを決め、堂々の軽重量級優勝を果たした。今大会でもその実力を存分に発揮。初戦は一本勝ちで絶好のスタート。2回戦の相手は前回大会で中量級3位の成績を収めた島本和文。最終延長までもつれ込む大接戦。判定は3対2僅差で勝利。準々決勝の相手はこちらも日本の実力者山田和人。延長戦までもつれたがラスト30秒すさまじいラッシュを披露。ベスト4進出を決めた。カザフスタン代表ウラジミール・アルチン。こちらも絶好のスタート。初戦は見事一本勝ち。勢いに乗った2回戦。本戦5対0で江口雄斗を下す。準々決勝の相手はヨーロッパチャンピオンのバルデマラス・グダウスカス。激しい打ち合いの末延長5対0で勝利。男子の軽重量級準決勝第1試合です。赤のロシアナザール・ナシロフ対白カザフスタンのウラジミール・アルチシンです。まあ、お互いに実力者同士ですね。今下に突きを打っていったカザフスタンのアルチシン、このフェイントのかけ方とか素晴らしいですね。ナザール・ナシロフの方はこの上から打ち込んでいくスピードもパワーも乗っている、まあ、ナシロフ選手本当スピードはありますからね。入っていた。何でもできますからね。距離を取ります。まあ、距離を取りますと言ってもこの人中入ってもできるんですもんね。ナシロフはこううまく 手をいろんな動かし方をしたりしてフェイントかけてますね。手に意識を行かせておいて今膝を出しました。今度はまた手で、まあ、でもアルチシも頑張ってそこをうまく勇気を持って入っていってますね。体格差があるこの両者です。中途半端に入っていくとナシロフ選手はいろんな罠を仕掛けてますからね。今ステップ内足を蹴ってきたり内股への膝を蹴ったりと本当に気を抜けないと思います。本当にあれですね、ナシロフは手も足も本当にうまく使います。こういう技ですね、わざと近づいたりわざと離れたり手を使ったりってしながらこう今の外からのパンチなんか相手は何をしてくるか分かんないという感じですよね。それはあれですね、一つナシロフとしても誘う、おーっと
狙ってますね。狙ってましたね今のは。かく乱してるんですよね常に。伏線伏石をいっぱい置いておいての今の膝。そうなんですよ。だから相手はもう攻撃をしたいんですけど、その守ることでちょっといっぱいになってしまってるんですよね。でこれがペースなので、あのナシロフは全然疲れないんですよ。これアルチュシンとしても付き合っちゃいけないんですか。もしかしていけないです。どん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 本当は攻めた方がいいんですけ ど、 なるほど。ちょっともう見てしまってますね。見るということ自体で、もうナシロフ選手のペースになってますからね。また前を取る、まあ、今もう足を叩かれてますから、普通はもう足を叩かれるっていうことはないですからね。こうやって、蹴りを出せばいいだけですけど、はい、見てしまってるから対応できないというところですね。残り40で、おっと、うん、変則的な上段。その後にパンチを返したところに左のカウンターのパンチを打つところなんか素晴らしいですね。この左のパンチ、またです。この左のパンチが効いてますね。そして中段だ。ちょっとどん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 ボディ効かされてますね。残り30切りました。さあアルチュシンとしてはここから攻めていきたい。足を叩いたり上段回し蹴りを蹴ってるんですけど、でも実は左の中段突きを最後に狙ってるんです。注意1が今アルチュシンに入りました。残り時間がもうない。打っていく、まっすぐ打っていく、アルチュシンです。このボディ強いですね。この左の射突きはすごくいいです。アルチュシンが打っていくのに対してこの、ナシロフの下への突き、さらには中段蹴りで最後締めました。本戦終了、注意は一つアルチュシン。お、赤一本。そうですね、まあナシロフに上がってもおかしくないラウンドでしたね。決めきれませんでしたナザール・ナシロフ、ロシア。さあアルチュシンとしてはここから挽回したい。まあ、今の左の中段への攻めがすごくいいですね。まあ、下段上段を狙いながら基本的にベースはボディですね。なるほど。腹を狙ってますね。今上を見せました。しかし打っていたのあともうパンチ狙って、これですね、これですね。上を見せて確実に腹を狙ってますね。あのかかと蹴りもあれフェイントなんですか。じゃあ本命は腹、本命腹なんです、ボディなんです。肩口に打っていったのがアルチン。あの下段かかとやってるんですけど、腹ですね。腹を狙ってるんですよ。また腹です。で実際アルチンはそれに引っかかってしまってるんですよね。なるほど。意識が腹以外に行って今胸を打ってから腹、ちょっともうボディ効きましたね。腹、これボディですね。この回し打ちもボディを打つために回し打ち打ってるんですよね。いや本当戦略がすごいですね。すごいですね。膝見せて最後必ず腹で締めます。でこの戦略だけではなくてこれにスピードがあるんですよ。確かに。なので相手としたら本当に怖い攻撃だと思います。今もう右を今膝見せて、うん、今本当にまた腹打とうとしました。今の内回しからボディ狙ってますね。また腹です。腹腹、うん、早い。そして中段蹴り胸に打つ。残り40切りました。パンチのまとめから左への中段のフォローなんかすごくいいですね。手数はもうこれナシロフが多い、圧倒的になっていますが。そうですね。アルチンなんとかここ残り時間で打開したい。30切っている。そうですね。隙も打つ、ポジション変えた。ポジションを変えてまた腹です。下突きを腹に持っていくナシロフ。胸胸胸胴回し、これは切ります。まあ、終始ナシロフ選手の方が攻めてますからね。かかと、これはフェイントなんでしょう。膝、うん、膝いいですね。膝をボディだ。腹に膝を持っていく連打、決めに行く、うん、最後膝連打、すごいですね。最終盤で持ってきましたナザール・ナシロフ。ちょっとアルチュシンとしてはついていくので精一杯という感じでしたね。旗はもちろん赤に上がります。ロシアのナザール・ナシロフ、多彩な攻めでアルチンを制しました。いや塚本さん、ナシロフ見事でした。いやテクニックもスピードも素晴らしかったですね。延長では見事にこのアルチンを完封しました。決勝進出です。続いてベスト4進出を決めたのは加藤大輝。2016年の JFKO 全日本大会で軽重量級準優勝し、今大会の出場権を獲得した。
1回戦は見事な一本勝ち。続く2回戦も落ち着いた戦いを見せる加藤。相手に攻撃の隙を与えず本戦勝利を収めた。準々決勝は全ヨーロッパ大会準優勝の実力者マリウス・イラスが相手。ここでも完全にペースをつかみ本戦5対0で快勝。優勝候補筆頭は日本代表前田翔太。2016年の JFKO 全日本大会では決勝で加藤大輝を破り軽重量級初優勝を果たした。初の世界チャンピオンを目指す今大会、初戦から迫力ある組手を見せる。本戦5対0で好スタートを切ると、続く2回戦も得意の突きで攻撃を仕掛ける。こちらも本戦5対0と圧勝。さらに準々決勝、一本勝ちで準決勝へと駒を進めた。男子の軽重量級準決勝第2試合、日本勢同士の戦いとなりました。赤が加藤大輝、白前田翔太です。さあこの両者はもう塚本さん何度もやってますから。そうですね、ここでやるのもったいないですね、ぜひ決勝でやらせたかったですね。何が勝敗を分けるか。2013年の時は加藤が勝ち、2015年も加藤が勝ち、2016年は前田が勝つ。それぞれ別々の大会ではあったんですけれども、何度も大舞台で顔を合わせています。まあちょっとここら辺は前田選手の突きがいいと思いますね。動き、ステップ、足技では加藤かもしれません。この前田翔太の突きというのは本当に一発一撃魅力的ですよね。まあもうちょっと加藤選手突きを嫌がってる動きしましたね。もうそういう気配を感じますか。はい、膝打ち合い、こういうところですね。前蹴り、これは外しました。今回前田選手前蹴りもすごく調子いいですね。前蹴りで1本取ってますからね。なるほど、ちょっとパンチが効いてきてるように見えますね。ちょっと加藤の動きがらしくないというんでしょうか、いつもよりも軽快さが失われている印象があります。笛が出ました。しかしこの前田選手のステップワークからのパンチは本当に強いですね。今これで加藤に注意が入る。この突き、すごい左ですね。これです、前田翔太のこの左の突きが。今の膝もすごくいいですね。また笛が鳴りますが、まあちょっとパンチを打たれない距離に入ろうとしたところに注意を取られてますね。加藤これ2つ目ですね。減点ですね。あ、技ありを取らない限り。さあちょっと苦しい展開になりました加藤です。そうですね、おっと、打ち回しか。いいですね、狙ってますね。技ありを取るしかないですからね。なるほど、一つ大きな技を見せなければならない加藤です。に対してこの前田翔太はやはり徹底してこの突きです。今の加藤選手のパンチもすごくいいですけどね。なるほど、突き、膝、前田翔太。加藤は注意2つもすでにもらっています。またですか。また赤が振られて加藤3つ目、残り20秒です。もったいないですね。いや、意外な展開になりました。そうですね、加藤が注意を3つもらってしまっています。
前田翔太圧倒的優勢のこの状況、早い。でもよく見えてますね。見えてましたね。しっかりと今かわしました前田翔太。時間終了です。注意が3つ出るという展開になりました。そうですね、珍しいですね。これ塚本さん、何がその注意をもらう原因だったんでしょうか。やっぱり前田選手の突きが強かったからだと思います。この前田翔太突きに対して加藤が注意3つもらってしまいました。決勝進出は前田翔太です。男子の軽重量級決勝戦、赤ロシア、ナザール・ナシロフ対白日本、前田翔太。もう全開でいきますね。いきましたね。前田選手は本当にパンチが強いですね。これ塚本さん、対ナシロフという意味ではこのぐらい強引で、いや、この方が絶対いいですね。なるほど。かく乱されないですから、もう自分の攻撃をどんどんすればいいだけですからね。多分見てしまったらナシロフペースになってしまいます。ナシロフは見せたいんですよ。いろんな罠を仕掛けるために見せたいんですけど、見る必要ないんです。もうどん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 自分の攻撃すればいいだけですから、もう気にせずに行った方がいいと、はい、行きます。あ、もうここももうボディ効いてますね。前田突き膝を返すナシロフ、もう連打がすごい。もう胸嫌がってますね。この前田の突きは本当に強烈。連打止まらない、ナシロフすごいですね。ちょっと棒出し気味になりました。もう1分経ってない時点でこんだけ胸を利かしてるんですからね。まだ行くか、まだ、まあ、まだ行く。ナシロ選手はこの内股を受けたり膝で、止めたいんですけど、足が止まらないですからね前田選手は。これここまでなるとナシロフとしてはどうすればいいんでしょうか。あー、ダメか。もうちょっと、一方的に打たれているナシロフ。あ、今ポジション変えて、まあ、見ても分かる通りもう胸のあたりもすごく赤くなってますからね、すごい色ですね。まだ1分30残っています。膝すごいパンチですね。本当にもうこのくらいの距離になってナシロフはどうでしょう、膝を打つというのはダメなんですか、塚本さん。いや、もうちょっとここでは打てないです。打てないですか。打てないというか胸効いてしまってますからね。もうその段階ではなくなっているんです。そうですね。笛が今吹かれていますが、注意が今ナシロフに出ました。残り1分です。また突きだ。すごい左ですね。顔面に当たったというアピールです。今度は前田に注意が入ります。残り50秒、内股から前田のこの突き、左のパンチ強いですね。この強烈な突きに対してナシロフは完全に後手。ナシロフの罠は全く今腫れていない状況。膝すごいパンチですね。あの膝切りをかわしからの右のパンチなんか素晴らしいですね。前田よく見えています。今内股を打つ前田、足に打っていくナシロフです。この膝もしっかりガードを、この突きの強さです。ずっと攻めてますね。突きだけでこのナシロフを完全に止めています。そうですね、ナシロフも相手はナシロフですからね、普通の選手じゃないですからね。ナシロフが全く今罠を張れていない、ペースはつかめていないように見えています。前田のこの突き強い。やはり前田翔太はこの突きに真骨頂があります。まあ、もうナシロフ選手は胸を叩かれないようにくっつくので精一杯だったっていうところですね。胸の色の違いをご覧いただければ明らかだと思います。お、白1本、白1本、白2本、白2本ですね。主審も今、白2本ですので延長になりました。いや、ほとんど前田選手の方が攻めてますけどね。さあ、ここで前田また攻めていきたい。こうすると選手はきついんですよね。なるほど、もう決めにいってますから。ナシロフ今また膝内回しなど得意の技を構わずにどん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 攻めてますね。膝です、ナシロフ。まあ、今度は足に打つナシロフ。それに対して前田もどうにか撹乱したいというところですね。もう前田は徹底してもうこれでいいってことですね。まあ、相手は効いてますから、もう効いてるところをどんどん攻めればいいだけですね。一方でじゃあナシロフはどうするかとなりますが、もともと撹乱した方がいい。撹乱して距離を取って、自分の戦い方に持っていきたいというところですね。
膝を今内股に打って今度は上に持っていったナシュロフです。突き前田、距離を取りたいナシュロフ、突き突き突き前田です。パンチ効いてますね。もうこのくっついて打たせ、あ、今のもパンチいいですね。ナシュロフは今度下段、そして下突きを見せています。ナシュロフポジション変えた、中段。ナシュロフはポジション変えて膝、大技を持ってきました。ナザールナシュロフ、残り45秒です。さあ前田、また突きから入る先手の突き、パンチ効いてますね、パンチ効いてますね。カウンターの下段を持っていったナシュロフですが、前田翔太突き、こうやって頭をつけてパンチを打たせないようにしてるんですよね。ナシュロフですか、これ反則取った方がいいと思いますけどね。あ、私今頭当たっています、ナシュロフです。ん、あ、もしかしたらそれに対してですかね。赤旗が今振られ、あ、そうですね、注意が入りました、ナザールナシュロフ。これはパンチが効いてるからなんですよ。あ、やってしまうんですか、はい、中段、中段を返す前田翔太、延長戦決勝、飛び込んでいく、突きを打つ、体が重なる、ここもパンチを打たせないようにしてますね、くっついて。延長戦時間いっぱい、まあどっちがダメージがあるかということですね。注意はありましたが、それ以上に前田翔太の突きの印象もあった。白2本、白2本、さあ主審はどうか、主審も白、3対0勝ったのは前田翔太。塚本さん、いい試合ではありましたがいかがですか。いやー、本戦で上がらないのが不思議なぐらいですよね。あー、なるほど、もう確実にダメージ与えてますからね。優勝は前田翔太です。今日この大会に向けて小さい時からずっと練習積み重ねてきたんで、今日優勝できて本当に嬉しいです。最後すごいしんどかったんですけど、小さい時からずっと練習積み重ねてきたんで、それを信じて最後まで打ち抜きました。